車のエアコン、外気と内気、どっちが正解？車のエアコンにある外気導入と内気循環、あなたはどっちを使っていますか？実はこれ、場面によって使い分けないと逆効果になることがあります。外気導入は外の空気を取り込みながら換気するモード。長時間のドライブや車内がこもっている時におすすめです。一方、内気循環は車内の空気をぐるぐる回すモード。冷房や暖房を効率よく効かせたい時に便利ですが、長く使うと酸素が減って眠気や集中力の低下を招くこともあります。つまり、冷やすだけなら内気、快適に保つなら外気、状況に合わせて切り替えるのが正解です。あなたの車、今どっちになっていますか？